笑いが最優先。イエーイ。24時間笑いっぱなし。カートゥーンネットワーク。全て俺様の計画通りだぜ。手順その1、スーパーマンとフラッシュを砂漠へおびき出す。完了。遭難信号はこの星から発信されてる。星を一周して地形を把握してくるから待ってて。手順その2、光線銃をスーパーマンにぶっ放して、クリプトナイトの檻に入れる。完了。ロボ、そういうことか。残るは最高のお楽しみ。真っ赤なスピード野郎を捕まえたら懸賞金をがっぽりいただいてビーチで一生遊んで暮らす。ちょろいちょろい。あ、くそ。くそ。透明化オン。なんでそうなるんだよ。あれ忘れちゃった？僕は岩も通れるんだ。だがそろそろおねんねしてもらおうか。くそ。あいにくビームは通れない。どうだってやがる。物理の法則を無視しやがって。法則とか知らない僕。ピッピッ。